はい、皆さんこんにちは、こんばんは。はじめましての人は、はじめまして、シラコングです。今回10ナイパー使っていこうかなと思ってます。掛け縫いがないストック製になって3ストックかなになったっていうのと、まあ葉っぱカッターも威力が上がって、リーフストーブも範囲が広がって、でユナイト技もなんか広がったんかな、確かユナイト技はうろ覚えですけど、まあ強くなった、全般的に強くなったジュナちゃん。でも体柔らかいのは間違いないから、そこに関しては注意していく形でいきましょう。で今回持ち物がお助けバリアに、爪、それからピントレンズです。ピントレンズですね、まあ、やっていきましょう。ちょっとラグいな。だからまあ早めにレベル上げてやっていくのが一番ベストかな。まあかといってまあ下、あいつもいるから、誰だっけ、アマジョ、なるべくね、アマジョにも経験値渡しながらっていうのが一番いいと思う。いらないの？じゃあもらいます。すいません。じゃあこっちもらいます。まあただ狩る速度は遅いから、そこは注意せなあかんですね。で下手に死なないこと、鈍足スモークとかが一番いいかな。こいつなんか鈍足スモーク強くなったじゃないですか。だから鈍足スモークとかありだと思うんですよね。いけるぞいけるぞいけるぞ。惜しい惜しい惜しい、いった。あーごめん、俺がもうちょっと近寄ってればよかったな。いやでも怖かったから。で50秒蜂が湧いたんで取りに行きたいとこだが、全然遅れた。ちょっとラグいな、本当にラグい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 、ちょっとラグい。さてレベル4だから、なんか来てるね。いった、結構来てんな。やばいな、これは守れるかわからん。 OK、 ナイスナイスナイス。お前血まいれが結構すごい鬱陶しいな。おお、我らが救世主が来た。おお、ナイスナイスナイス。アブソロちゃん強いよね。アブソロちゃん強いと思うわ。いけるよいけるよいけるよ。無理か、さすがに無理だったですね。まあ僕は早くレベル上げなきゃいけないんで。上に集合ということだ。いやー、まあまあまあいいんじゃない、いい感じ。7分20の8が湧くから、それを取って次5分50だったかな。よし来いや。ここ OK、 取れただけでもでかいね。アーマーさんも取れたからでかいですね。 OKOK、 こっから僕はレベル7に急いでならなければ話にならないんで、今回はまあ影縫いをねビシッバシッとね打ってって相手の生命線を断つと言いますか、やっていければなと思うんですけど、待ってよ、まだよまだよまだまだだ。でも相手始めてそうかな、始めそうだね。ちょっとファイト仕掛けるか。ナイス、オッケー取れた。まさかの、おっと立ち寄ったところにみたいな。オッケー、まあまあまあカメールさん生き残ってるんだったら全然ありだね。おーナイス、でかいでかいでかい。じゃあ俺、あー無理だね、驚かそう。ひー無理、あ柔らかいな、やっぱり柔らかいですね。こいつは柔らかい、本当に。これ下割られる可能性あるな。まあしゃあないな、割られてもしゃあない。ディフスト覚えて、とりあえずうっとうしい。あーやばい、あー無理だったねこれ。ごめんなさい、
やっぱりちょっと あのジュナイパーはちょっと攻めるべきではないな。攻めすぎたな。ちょっと控えめにしよう。ここで図に乗るからやられるんだよね。それは分かってる。ちょっと上手いプレーを見せれてないんで、しっかりと上手いプレーを見せれればなと思うんだが、しっかりファームしていこう。よし、オッケー。ユナイト技も覚えた。あー、惜しい。硬っ。こやつ硬いぞ。こやつ硬いぞ。おお、カメックスが強い。ちょっとレベル差あるな。ちょっとだけ食べてからいきます。すごいよね、こうやってストック性、スタック性になったことで、ストック性か、まあ結構連発して打てるようになったっていうのはマジででかい。あー、取られたか。遅かった、すいません。引こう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 。あー、交通事故。しゃあないしゃあない、これはしゃあない、まあ、下は賞味そんなにうまみはなかったからね。なんかおったけどな、気のせいか。まあ上行こうか。これ上に向かうとか無理なんかな。危ない。怖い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 。相手がめっちゃ攻めてくるやん。あー、ごめん、すまん、許してくれ。いいとこが何も見せれてない。そんな俺を許してくれ。まずいな、これはまずい。ちょっといいとこを見せれてないから、ええ加減いいとこ見せてあげたいんですけどね。影縫いがまだプラスじゃないっていうところもまあまあ痛いし、ここだけもらおう。よし、まあ影縫いはプラスになったからいいけど、どうすっかな。おーい、なん、お前、ちょっと待って、なんでこっち来たん。逆にビビるんすけど。相手あれちゃうん、デュオじゃないわ、なんていうん、トリオちゃんこれじゃないとこんな動きできないよね。違うか、わかんない、まだこれも中央向かった方がいい気がすんねんけどな。そうだね、中央向かおうか。無理だわ、これは取れる気がせんので中央行きます。うと、超ラグリラグリラグリ、マジでラグリ。で、あー、すまん。おー、ナイス、取ってる。あかん、俺何もいいとこ見せれてないけど大丈夫かなこれ。ナイスゴール、ナイスゴール。ちょ、ラグいな、マジで、マジでラグすぎてちょっとやだよ。助けてくれ誰か。ここや、超ラグいマジで。おお、うまっ、今のうまいわ。どこ行った、なんか一気に来そうやな。
だからそんな気がするね。一気にバーってなだれ込んできそうな匂いがプンプンする。ちょ、ラグイってなんでそんなそっち行くん。ナイスナイス。これ大丈夫ちゃうかな、わからんけど、安全圏から。さあどうだ。あぶねー。はい、2戦目やっていきましょう。2戦目地下8爪、それからピントレンズで構成してます。今回はちょっといいとこ見せねえとな。久々にそして海流を見たっていうな。海流どうなんだろう。あれからまあ弱体化食らってどうなんだろうね。新速はまあ強くなったけど、あの破壊光線な、ラストヒットの化け物と言われてる破壊光線、あれはまあ消えたから、どうなんだろうね。破壊光線強かったもんな、あれおかしかったもんマジで。最初みんな弱え弱えって言っとったけどな、どういう手のひら返しやねんと思いながら見てたけど。そういえば相手見てない。相手ウウか、あウリスね。はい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 。鈍速早速使うと思ってなかった。ちょめっちゃ取るやん相手。ちょっと安全圏でやっていきたいね。じゃないと俺がやられる。結構柔らかいから、オッケー、ナイスナイス、危な。結構柔らかいからジュナイパーは本当に相手の攻撃を食らうとやっぱり一瞬でポッて消える可能性がある。それに気をつけなければいけない。だから本当に後方支援みたいな、そんな感じだと思っていい。え、ゼロオーラ、なんでなんでゼロオーラおるの。いつの間に。痛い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 。そして痛い。上ガンクか、厳しいな。ほっ、ここ、あー無理か、撤退しよう。これは無理だ無理だ無理だ。鈍速逃げ道に巻く鈍速ではない、なぜかゴールに置く鈍速。きちいきちい。あ、戻ってきた。相手強えからな、序盤マジで強えからな。うちの海流は激凛タイプかなってことは。いやー強えな、相手が強えな。なかなかいいコンビネーションを組んできてる。 OK。 さてどんな感じ、いるかな、いない、いるね、危な。いやー攻めれない、助けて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 。もう捨てでもええかな、捨てでもいい気がしてきた。頼む、俺が時間を稼いでる間に何とかしてくれ。無理うせえ、なんぞこいつやるんかい。なんちゅうドリフトの仕方してるの。いやまあ今のうち下がね結構有利作れてるんだったらそれはそれでいいだろうし、方法の一つではある。なんでお前がおるのなんでお前がおる、思ったけど、なんでお前がおるんよ、びっくりすんねんけど。ちょっと待って、今のうちちょっとごめんなさいね、僕今言っても多分力なれないんで、まだ木狼というひな鳥なんで。すまんね、ちょっと今のうちレベル上げさせてもらいます。ナイスナイス、上がった、なんか一気に上がった。
影縫い、痛い痛い痛い、助けてくれ助けてくれ助けてくれ、俺が死ぬ、あああとは頼んだ、俺の死を無駄にしないでくれ。下行きます、やられそう、かといってこのメンツにはちょっときつい、だからきついって言ってるじゃん。来るな来るな、こっち来るな、あ、ちょっと待って、なんで俺にユナイトつくの、つかんいらんかったやろ今の。まあいいけど、やばいな今んとこ、俺はいいところ見せれてない気がする。まあちょっといいとこ見せたいね。カイリュウさん大丈夫かい、オーロットがしたか、ほう、まあこれはしゃあないよね。ラストヒット性能はそんな高いわけじゃないからね、どっちかっていうと俺的にはスラビバナの方がラストヒット性能は高いと思ってる。どっちを優先すべきかだね、上か下か。でも相手多分下は取ってくるだろうね、絶対に経験値差的に。姑息だけどしゃあない、いけるいけるいけるよ、惜しい、すごいすごいいるよ、なんかいるよ、どういうゼラオラなんこいつ、マジで。オッケー、はい、あざっす、取れた、上は壊滅状態だけどしゃあない、いいよ。じゃあこっからファームしますか、じゃないとちょっと厳しい、怪力強っ、撤退、よしよし、だいぶ整ってきた、レベル12まで行きたいけど、どうだろうな、こっち来るかな、こっち来そうな匂いをする。いやまあかなり苦しい戦いだと言ってもそんなに経験値差はないから大丈夫、オッケー、蜂どんな感じ、勝ってるね、あ、あー来る危なっ、よしよしよし、ナイスナイス、まあ僕はちょっとひっそりとのんびりとやらさせてもらいましょうか。海竜の後ろにいたいな、どっちかっていうと。いないか、視界を取りましょう。じゃあ集合、ラストスパート、おお、もう行く、相手やらかしたな、バックドア今決めても、ナイスゴール、あー邪魔や、ほっ、オッケーナイス、ではおさらば、ほっさらば、ほっさらば、
さらば。ナイスゴール。あ、逃げてった。 OK、 ナイス、取れた取れた。どっかで血まいれしたいな。血まいれしたら勝てるんだけどね。いけるかな。あー、プクリンおるな。22っていう高得点を持って移動するのも怖いな。いや、いけそうな気がする。いや、無理だね。おっ、怒った怒った怒った。来るな来るな、こっち。はい、ってことは海竜が最後点決めてくれたらいけるから。よしよし、今のうち今のうち。海竜さん、海竜さんが決めてくれたらいける。飛んだね飛んだね。いけるか。オッケー、ナイスナイスナイスです。多分これ勝ったんじゃない。3 2 1ゲームセット。オッケー。いや、なんか相手規格外の行動すること多かったな。ゼラオラがバックドア決めたりとか、ちょっと意外な行動が多かったね。危ねー、ナイス。危な。はい、やっていきましょう。超アタッカーパーティーですね。相手オーロットがいるからな。オーロットは俺に任せてくれ。絶対倒す。遠距離でチクチクボンボンすればいいだけの話よ。相手オーロット上来そうだな。やっぱり来たか。ヘビーアーもらおう。あー、取られた。まあまあまあ、しゃあない。オッケーオッケーオッケー。上は取れた。おお、相手スピードアーか。あ、惜しいね。引けれるか。いけるか。いけたね。さて、どんな感じだ。下レーンが一回やられたんかな。この葉打つタイミングあんまり良くなかったね。どうしようかね。下ガンクっぽいな。海竜が、海竜が下だね。下、下に行ったね。多分海竜が中央だと思っていいかな。いや、違うな。ファイアローだね。鈍速。ナイス。ナイス。すごいな。体力管理が素晴らしい。あざすー、くれた。ゲンガーとアマージュがスイッチングしてるね。どうしようかな。こう中央もらいたいんだが、まあまあいいや。こまめに回復しよう。オッケーオッケー、引いたね。デルカリオが下行きましたね。いや、これ下に一気に攻めてえけど、厳しいね。出たー。意味わからん、意味わからん攻撃。それきついわ。それなんかきついわ。いやー、いけるか。あー、無理かー。8取れたらなーと思ったけど。
下ルート行くか、いや下行くか、下行ってちょっと有利作って早めにちょっと上足内壊滅されるかもしれん。まだまだ、オッケーオッケー、いけたいけた、いけるよ、今やったら俺いけるよ。あ、ナイスナイス。だったらここで、まあまあファーストゴールが壊されるのは別にいいとして、こっちとしても経験値はそんなまずいわけじゃないので、ロトも押し込んでゴールしたらよかったんだけど、そういうわけにはいかないか。あぶねー、体力がえらい持ってかれたわ。いや待てよ、ここはちょっと人数不利を起こしておる。あお、押し込まれた。あー、ペライペライよ。ピンチ、下ルートに行こうか。素晴らしい、でとりあえず経験値を食べなければならない。使った。まあまあ上が壊される分にはいいかな、とりあえず。下ルート向かいます。ナイス、押し込もうかと思ったけどいけたね。オッケーオッケー、素晴らしい素晴らしいチーム能力。相手がな、出す火が強いやつが多いから上ルート向かいます。お、オッケー、まあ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 入れさせられはしたものの撃退はできたから、オッケー。まあまあそんなまずい感じではないから、とりあえずいける。ゲンガーさんいける。ナイス、ゲンガーいけたね。ちょっと援護向かおうか。無理か、さすがに無理だったね。インファか、珍しい。さて、いったー、そこでユナイト打つ。まさかのそこでユナイト、俺にユナイト打つのはそんなにうまい感じじゃないぞ。バックドア決めようとしてんな。ほっ、ほっ、オッケー、ナイス。守護しよう、これはもう打って出てもいいぐらいや。
相手はあのバックドアめっちゃ決めたから、オッケーナイス。オッケーナイス、完璧すぎるこの流れ素晴らしい。まあ、てな感じでどうだったかな、ごめんなさい、どうだったかな、まあ、普通に強いと思うよ、強いと思うな俺は。やっぱりストックできるっていうのはすごいでかいし、それに関してはやっぱ強くなったなっていう感じはある。あ、まあ、ジュナイパーね。ただやっぱりちょっと体が脆い分味方依存ではあるから、近接との兼ね合いによるかな。それはもうで、アマージョに対しては弱いから、アマージョとはしっかり距離を行きつつっていうのが一番いいと思う。まあ、あとはまあまあオーロット、最近追加されたオーロットに対しても強く出れるから普通に強いと思うんで、皆さんぜひ使ってみてください。強化されたジュナイパーでした。それではまた皆さん、バイチャ。